皆さん、こんにちは。私は Miss L です。哎呦，你们一定很好奇我干嘛一直讲日文吧？其实今天我身负重要任务，要去访问一位日本来的国际彩妆大师哦。快跟我来看看吧。こんにちは、佐藤老师。Hello, Miss L。哇，老师竟然认得我耶！今天其实想要问问老师一些有关今年秋冬彩妆日本的最新流行。OK, では早速始めていきましょう。佐藤老师，可以告诉我们今年最流行的彩妆趋势是什么吗？今回のコンセプトはフューチャーノワールです。哇，神秘的黑色也是我觉得最性感的颜色呢。那么老师可以教我们如何发挥出崭新黑的概念呢？Future Noir のカラーは全色的にこうグレッシュなカラーが入っていて、非常にこうセクシーであったりとか、まあ洗練されていたりとか、まあ女性らしさをこのコレクションをつけてあげると施すことができるんですね。そしてアイライン、今年のこうトレンドのアイラインっていうのを少しこう長めに引いてあげて、よりこうセクシーな感じに、よりこう表情を持っていくのと同時に。で最後にリップに関してもあまりこう強い色などをつけるときっていうのはガイドラインをこう強くつけてしまうと非常にこうちょっと古い感じになってしまうのでガイドラインは少しこうカジュアルな感じで仕上げてあげるとよりトレンド感が出てくりますね。听了大师几句话，太有收获了，非常谢谢佐藤老师今天接受我们的访问，希望你下次再来台湾玩哦。さよなら。拜拜。